ございます。今日も天気は悪いですが、キャンプに行きます。もうマサントは今日は公開する？最後の準備は OK でしょうか？はい、じゃあ出発します。到着しました。高知の大野というところの、天満宮前キャンプ場、天満宮前キャンプ場ですね。オートサイトになってまして、これはトイレですね。トイレと水場、ちょっと東屋休憩避難所ですかね、がありますね。でこの下ははい、こんな感じで河原があります。なんか残念ながらこの河原ではキャンプをしないでくださいということでしたんで、キャンプ場はこんな感じになるんですかね。十分広いですね。あ、ブレンボ忘れた。ブレンボ。ダメじゃないですか。ダメや、ダメやね。ちょっと立派な東屋があって、他にキャンパーさんいないんで、ちょっと極道して、昼飯は東屋で食べることになってます。橋本食堂。新庄君が、皆さん新庄君、高知県の新庄君が、夜キャラグランプリ1位になりましたよ。先の新庄君ですね。はい、ちくわが入ってるんですよね、これ。柏も柏、鶏も入ってるのがそうなんですかね。悪魔はわかめラーメンに弁当ですね。サトシはどん兵衛とビール。はい、出てきましたよ、マサントのまあでも何これ、きつねうどん。鍋がちょっとダサいですね。今日はマルちゃん製麺塩ラーメンです。はい、今日じゃあ僕も忘れずに行ってきましたんで。何これ。
ちょっとまだキャンプ場の料金も払ってないのに乾杯を。はい。はい。お疲れでーす。あれ、まだ飛ばせてきた。先輩大丈夫ですかっていっぱい来るんですけど、大丈夫です。大丈夫。本調子じゃないけど大丈夫。大丈夫です。キャンプはバッチ。この間言うたやないですか、持ち回りですよって、で今日先輩の番やないですか、その期待のコメントもすごいんですけど大丈夫です、あ、無理。無理はいかんし無理。ああ、しっかりやってくださいよ。分かった。みんなもうお昼ラーメンしか食わないんで、やばいね。はい、頑張ります。頑張ります。一生懸命切り言うやん。何を切りあら、今日はぴょこぴょこなりやせんね。最近ぴょこぴょこならんだもんね。ちょっと椅子が低いっていうお昼ご飯も食べましたんで、今からゆっくりと設営を始めます。はい、先輩のテントはサトシが立てるそうです。いつもの割に現場監督うるさいね。気をつけんと。ああ、いいや、こういうアキラ先輩は、いつものようにバーモスにタープをね、で、リビングは今日も天幕サーカス。さあ皆さん、ついにですね、マサント前回公開されたヒルバーグを本邦初公開です。今日おまわりさん来んやろか。関係ない。ヒルバーグ簡単らしいんで、ちょっと、これ最初で最後かもわかんないんで撮影しときます。もううるそうな。まさとお肌やらんが。けど結構サントさんとこでコメントは来ちょったね。マサントのお肌が見てみたい。迫ってくるな。早いね。結構早いですね。
終わり？もうこれで終わり？終了だそうです。お前、宴会ができるって言うだけど、宴会はできんぞ、これ。ちょっと。さすがに5人は入れんやろ。いや、入れるけど、お前、テーブルもできんじゃん。で、入り口はどれだな。これヒルバーグって書いてますね、これ。入り口は2箇所。2箇所？なるほどね。今日ブレンボ忘れてきた。じゃあちょっと中を拝見しましょう。長野みたいよ。これが、そうかそうか。やっぱこう、やっぱピーンと張れる、張れる。こっちでも。ね。こっちが前室になるんだな。早いよ早いの設営が。早いは早いけど、いらんわ俺。あげろさん、ヒルバーグできましたよ。できましたよ。芋蒸しテント。値札がついてないかね。やっぱり練習してると早いね。早いね。どう買います？買わん。それはもうほとんど買わんと思いますけど。これ買うたら彼女できるらしいで。いらない。いらない。買えないね。いやー、ちょっと僕たち貧乏にはちょっと買えないですね、これ。はい。はい、天満宮前キャンプ場ということで、おそらくこれが天満宮なのかなと思いますけども、はい、ちょっとね、国道から入ってきたところなんですけど、はい、こんな感じで、管理棟が、300円、1日ということで、料金箱がね、
方がいらっしゃいますね。そんなことを置いてます。オートサイトとテントサイトが多分一緒なんですよね。サイトなので、それができるようになって今日ね、綿棒忘れちゃったんで、ブレてたらすいません。まあブレてるでしょう。でこれがね、トイレですね。数年前はこんなに整備ができてなかったみたいで、ちょっと新しくできたらしいです。これちゃんとね、温水が出るシャワーが2部屋。はい、こんな感じで。100円で3分。今日現在で100円で3分使えるみたいですよ。結構綺麗ですね。男子トイレも、はい、水洗で結構ですね。多目的トイレもあって、女子トイレ、女子シャワールームも完備ということで、至れり尽くせりですね。はい。で、ちょっとね、民家があるんですけど、自然が満喫できます。高知は、11月も後半なんですけど、これぐらいしか紅葉がないです。まだちょっとあったかいんでね、ちょっと若干微妙な感じですね。はい、で、管理棟近くのテントサイトから、車でね、向こうまで行けるみたいですけど、この辺りかな、この辺りですね。で、前を川が流れてます。で、河原はキャンプが禁止だそうなんで、こちらの方で参考にされる方はこちらの方で設営してください。以上です。以上、キャンプ場の紹介です。到着しました。高知の大野というところの、天満宮前キャンプ場、天満宮前キャンプ場ですね。オートサイトになってまして、これトイレですね。トイレと、から水場。
まあ、ちょっと東屋休憩避難所ですかねがありますね。でこの下ははい、こんな感じでおはようございます。今日も天気は悪いですがキャンプに行きます。もうマサンとは今日は公開する最後の準備は OK でしょうか。はい、じゃあ出発します。ドンベとビール、はい、出てきましたよ、マサントのマーベラス。何これ、きつねうどん。鍋がちょっとダサいですねマルちゃん製麺塩ラーメンです。はい、今日じゃあ僕も忘れずに行ってきましたんで。何これ、ちょっとまだキャンプ場の料金も払ってないので乾杯をはい、お疲れーす。あれまだ飛ばせてきた先輩大丈夫ですかっていっぱい来るんですけど、大丈夫です。大丈夫本調子じゃないけど大丈夫。大丈夫です。キャンプはバッチ、この間言うたやないですか、持ち回りですよって、で今日先輩の番やないですか、その期待のコメントもすごいんですけど大丈夫です。ああ無理無理はいかんし無理ああ、しっかりやってくださいよ。分かった。みんなもうお昼ラーメンしか食わないんで。やばいね。はい、頑張ります。頑張ります一生懸命切り言うやん何を切りあら、今日はぴょこぴょこなりやせんね。最近ぴょこぴょこならんだもんね。ちょっと椅子が低いっていうお昼ご飯も食べましたんで今からゆっくりと設営を始めます。はい、先輩のテントはサトシが立てるそうですいつもの割に現場監督うるさいね。気をつけんとああ、いや、こういうアキラ先輩は、いつものようにバーモスにタープをね。で、リビングは今日も天幕サーカス。さあ皆さん、
原があります。なんか残念ながらこの河原ではキャンプをしないでくださいということでしたんで、まあ、キャンプ場はこんな感じになるんですかね。はい、十分広いですね。あ、ブレンボ忘れた。ブレンボ。ダメじゃないですか。ダメや、ダメやね。ちょっと立派な東屋があって、他にキャンパーさんいないんで、ちょっと極道して、昼飯は東屋で食べることになってます。橋本食堂。新庄君。新庄君が、皆さん新庄君、高知県の新庄君がゆるキャラグランプリ1位になりましたよ。先の新庄君ですね。はい、ちくわが入ってるんですよね、これ。柏も入ってる。柏、鶏も入ってるのがそうなんですかね。悪魔はわかめが